フォルゴンソドコーレルは、スペイン、ガリシア州、ルーゴ県の自治体。コマルカデキローガに属する。ガリシア統計局によれば、2012年の人口は1160人。住民故障は、クロロウ、ラ。カスティーリア語表記は、フォルガソデコリル。ガリシア語話者の割合は、自治体住民の99.18%。コーレル山地は、ルーゴ県南東部に広がる山脈で、 キローがペドラフィータとセブレーロにまで達している。領域は2 1 2トルの広がりを持ち、ロール川沿いの渓谷地域の海抜4 0 0ルから、モントート山、ホルミゲイロス山、ピーアパシャロ山などの1 6 0 0ル級の尾根など、高低差がある。ロール川の他にも、いくつもの川があり、それらによって、多様な生態系を持つ谷が形成されており、 このことはこの地域をガリシアの植生上最も重要なものにしている。フォルゴーソド・コーレルはモンフォルテ・デレモス司法管轄区に属す。住民は旧の教区の47の地区に居住する。自治体内には古代の住居跡であるカストロがいくつも残されている。自治体市長はガリシア国民党のドローレス・カストロを調和、自治体評議員はガリシア国民党5。 ガリシア社会党4となっている。フォルゴーソドコーレルは9の教区に分けられている。ありがとうございます。